はい、現役社長役員の年金、6月19日、発売になった本ですけれども、こちらの方ですね、今後、この書籍に、記載をされている、内容につきましては、引き続きですね、ホームページ、それからブログですね、Facebook ページ、あるいは YouTube 動画ですね、それから各種のセミナーとかですね、個別相談会などで、年金に関してね、お困りのあるいは、いろいろな勘違いをね、されている社長様に対してですね、正しい情報をねご提供していきたいと思っております。